they show love, I'ma show it back. If the catch is too small, I'ma throw it back. こんにちは。本日は秋っぽいレッドメイクをしたいと思います。まずはアイメイク、ベースとしてアイシャドウアディクションのタイニーシェルを使っていきます。指を使ってアイホール全体に広げていくと簡単です。こちらヌーディーなカラーのラメシャドウで肌なじみがとっても良くて、日常使いにもすごくぴったりなのでおすすめです。下まぶたにも同じカラーをブラシを使って広げていきます。次もまた同じくアディクションのアイシャドウなんですけど、ロンドロジーというカラーを使っていきます。ちょっとくすんだ感じのローズ系カラーです。向かって左側のカラーがロンドロジーです。先ほどのタイニーシェルとは違い、ちょっとマットなカラーを目尻にふわっとブラシを使って入れていきます。すごくおしゃれなカラーなんですけど、主張が強すぎなくてさすがアディクションといった感じです。下まぶたにも目尻3分の1に重ねていきます。アイライナーはタナエクセルのベルペンシルアイライナーのアンバーというカラーを使っています。芯が柔らかくてすごくスルスル描けるアイライナーです。まつげの隙間を埋めるように小刻みにペンを動かして描いていきます。このアンバーというカラーは優しいブラウン系なので、目元を柔らかく見せてくれる効果も。目尻は少しはみ出して描いて、目の横幅を下げちゃいます。下まぶたにも薄めにアイラインを描いていきます。目尻は少し下げて描いて垂れさせるのが最近好きです。しっかりブラシを使ってぼかしていきます。次はクリオのシングルアイシャドウの G の10番です。大人気のアイシャドウなので、もう持ってる方も多いかもしれませんが、本当に綺麗なラメが乗ってくれるんです。指を使ってアイホールの中央にポンポンと重ねていきます。光が当たるとめっちゃキラキラ。下まぶた、涙袋にも少しずつラメを重ねていきます。そうすると目がうるうる見える効果があります。涙袋の影にシェーディングを入れることを忘れずに、細いブラシでほんのり少し影をつけてあげます。私は上まつげはまつエコをずっとしているので、マスカラは下まつげのみにつけていきます。チークはナーズの4026番というベージュ系のカラーです。このチークは、色味を足すっていうよりかは血色をのせるようなイメージのチークになっています。今回のメイクはリップとアイメイクのカラーを主役にしたいので、チークはほんのり入れる程度で大丈夫です。リップは3コンセプトアイズのまさに韓国コスメらしいおしゃれな赤リップを使ってみました。マットな質感でかなりしっかりと発色します。唇が弱い方は下地にリップクリームとかを使って塗った方がいいかもしれないです。この朱色カラーが秋っぽくてすっごくお気に入りです。